うちの弟が申し訳ございません。でいねえよ。ヒカキン TV Everyday。ハロー YouTube。どうもヒカキンです。いや今日はね本当は上げたくない動画ですね。はい、注意喚起の動画です。もうね聞いて耳を疑うような話3つあります。はい、最初にね、目次、ヒカキンの弟が悪さしてる怪しいヒカキンパーティーについて、俺の名前を使うな。はい、この3つです。それじゃあまず1つ目、これ少し前に SNS で僕こうフォロワーさんから教えてもらって知ったんですけど、まあ、その方女性で、で友達も女性なんだって。でなんかね美人なんだって。あんだ。でその2人で夜飲んでたんだって、バーで。したら一緒に飲みません？おごりますよ。一人の男が現れた。で誰だよ誰だよこの人ってなるじゃん。そこでその人が放った言葉、僕 YouTuber のヒカキンの弟なんですよ。弟いなーい。弟おりません。正真正銘の兄弟は僕ともう一人、これだけ、セイキンお兄ちゃんだけ僕弟だ。その下の弟はいません。これ弟じゃありません。これでかいだけです。ということで僕の弟を名乗ってナンパしてんの、そいつ。まあ、なんかいそうじゃんヒカキンの弟って言われたら。でもしかしたら顔もねこんな感じ、こんな感じのどこにでもいそうな顔なのかもしれないね、メガネしててね。でその美人さん、友達の美人さんがね口説き落とされかけたんだって。ヒカキンさんの弟なんですか。そんななびくかなって思うんだけど、やっぱ僕でもあんまモテないのに僕の弟っていうのがちょっとなびかないで。でもねその人は信じちゃって何回かデートに行っちゃったらしいんですよね。だけどやっぱりボロが出てきて、だんだんとね、なんか怪しくねとか、まあ最初にさヒカキン兄弟とかで調べればすぐわかる話なんですけど、まあ心が透き通った、騙されやすいいい人だったんでしょうね、信じちゃったんだよね。で何回も会ううちになんか怪しいなって調べたら、やっぱりその偽物でなんか変なすげえ怪しい人だったんだって。はあ、それ聞いてさもうはあと思った。というわけでね、改めまして私ヒカキンに弟はおりません、兄しかおりません。これはでかいだけ。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ次行こうか。ブーンブーン。はい、次2つ目は、これはねまあもう結構前の話ではあるんですけど、まあもうコロナになるちょっと前ぐらいですね。その日僕は普通に家にいて、で友達みんなと家で飯食おうと言ってる時に、僕の女友達、女性の友達が僕ん家に来る途中で起きた出来事で、まあもうでもねあんま隠す必要ないから言っちゃっていいと思うんだけど、六本木界隈です。六本木ギロボーンな界隈で起きたこと。あのね僕ん家に向かってくる時に起きるんだよ、これすごいでしょ。あのねいろんなお店が入った商業施設で立ってたんだって。したらちょっと若いあんちゃんがスーって寄ってきたらしくて、でそこでなんて言われたかというと、お姉さん一人ですか、これからすごいパーティーがあるんだけど来ない、一緒に行かないって言われたと。誰だよってなるじゃん。いやいいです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 、いや行きません、いいです、私この後予定あるんでいいですって言ったら、その男は、あ、ちなみにこのパーティーヒカキンさんも来るよ。はぁ、あ、はぁ、あ、すごい豪華で美味しいもんも食べられるしいいお酒もあるし一緒に行かない、よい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 よ、パーティーとか行ったことないんですけど、僕マジでパーティーとか行かないんですよ。特にここ2、3年はもう。それも具体的に、あそこでやるからとか言ってたらしいのね。で、すぐ電話かかってきて、その友達から、僕に。で、なんか、さ、ヒカキンのパーティーに、なんか、行かないかって言われたんだけど、そういうパーティーとかやってる？みたいな。引きこもり？やってない！そんなの一切。誰そいつ？どんなやつ？つって。いやなんかちょっとひょろっとしててなんか35ぐらいでみたいな、誰だよそいつっつって、
で、もしそれじゃ行ったらどうなってたのって話だよね。いないじゃん、俺。ヒカキンおらんやん。そう、だから、なんとなく行ったら、あ、ヒカキンさん来れなくなっちゃったのか。でも、楽しもうぜみたいな。やろうとしてたんだろ。いいんだよ、君。見てるんだろ。って感じでさ、多分それしかないよね。だからそういう、まあ、僕のパーティーって言って来たくなるかなと思ったんだけど、まあ、六本木界隈だからなんかいそうなのかな？いそうなのかな？ウームもあるしな。そう、だから、使うなや！わしを！って思ったんだよね、これも。というわけで、二つ目のこれ注意ですね。ヒカキンパーティーやってない？ヒカキン家でずーっと一日16時間、20時間動画を撮って編集しかしてない？パーティーには行きません。よろしくお願いします。ブーンブーン。はい。ラスト、三つ目。まあ、これはね、まあ、そこまでなんか一般の人を巻き込むようなことではないのかもしれないけど、聞いてびっくりしたっていうことで、まあ、普通にね、こう、いろんなね、YouTuber、インフルエンサー、TikToker、芸能人の方、まあ、ありがたいことにいろんな人と知り合いにこう、ね、慣れてるんですけれども、とあるね、タレントさんと話してるときに、そういえばヒカキンってさ、あの子と仲いいんでしょ？そのあの子っていうのは、まあちょっとな、具体的に言うとあれだから、まあ一応女性、まあタレントって言ったらいいのかな？女性タレントさんみたいな人で、まあそんな超有名とかすごい人というわけじゃないんだけど、これもまあ失礼な話なんだけど、まあ女性タレント的な人が、と仲いいんでしょって聞くんですよ。え？僕その人会ったことないですよ、つって。え？って言ってて、それで。え？めっちゃ仲良くて、しょっちゅうご飯行く仲だって言ってたよ。嘘です。それだったらさ、まあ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 、なんかなんとなくありそうな話だなと思うじゃん。でもうちょっとあって、あのね、え、だってその人、え、ひーくんはねって言ってたよ。ヒカキンさんのこと、呼び方、ひーくんえ、ひーくんね、めっちゃ優しくて、ひーくんは、ひーくんいつもなんかこれおごってくれて、ひーくんめっちゃしょっちゅうなんかこう仲良くしてるんだ、みたいな言ってたよ。ひーくんって呼ばれたことない。まず生まれてからこの方。そして、会ったことない。お会いしたことありません。世の中、嘘で溢れ返ってるねーって思ったよね。っていう話なんだけどさ。どこで何言われてるかわかんねえな、みたいな。信じちゃうじゃん、そんなこと言われたらさ。あ、え、そんなにヒカキンさんって、この子となんか、親密なんだ、みたいな。知らねえから知らねえから、バカショっていうね、なんか僕の知らないところでなんか、僕の名前使われて、なんか実は起きてたっていうのを3つ。一応注意喚起も兼ねてこの動画で。こんなこともあるよ。ヒカキンさんがおすすめしてるよとか、なんか、ヒカキンさんの、友達ですとかなんかね、信じないといて。ちゃんと裏取って、裏。証拠をつかんで。よろしくお願いします。この動画もしよければ評価、グッドボタンぜひぜひお願いします。このヒカキン TV のチャンネル登録もぜひ。その他、私ヒカキン、Twitter、Instagram、TikTok、ミルダムもやってますので、説明欄からフォローお待ちしてます。最後までご視聴ありがとうございました。じゃんけんタイム。いきますよ。最初はブンブン、じゃんけんポン。バイ。登録。